こんにちは。今日は何をするんですか？はい、こちらね、見ていただいたら分かると思うんですけど、ヒプステのね、ブロマイドをあのプリングポストの分だけここに入れてたんですけど、ちょっともうかなりやばい状態でして、端っこの分が反ってきてしまって、このまま置いてたら、まあ、ブロマイドも反っちゃうので、で、まあ、これがトラック2から全部入ってるんですけど、渋浜の分をねここにあるんですけど、まだ入れてなくて、でここに入れるってなった場合もかなりのぎっちり感になってしまうので、もう残された余白もこんだけなので、ちょっとねこれをダイス君の分だけ、多分ダイス君が結構重複してて、あの同じ種類がね何枚も入ってるから、こんなギッチギチになってるんで、こっちの別のファイルにね入れ替えようと思います。これがポストカード用の90ページ90ポケットのやつなんですけど、これはだいぶ前に買ったやつなんで、多分最近はもうなんだろう、90ポケットのやつとかも100均に売ってなくって、これはセリアの60ポケットの、まあ、似たようなやつですね。この中に入れていこうと思います。で、ここから多分そのダイス君だけ抜いたら、ラムダとゲンタロウ、どうしようかな、全員映ってるやつどっち側に入れるかはちょっと決めかねてるんですけど今日余裕が出てこの反りも、ね、なくなるんじゃないかっていうことで、とりあえずダイス君だけ。また今後増えてきたら、まあ BOP もあるんで、まあ、確実に増えるんですけどその時はその時で、ラムダとね、ケンタロウも、個別のファイルにしていこうかなと思います。で、なんでブロマイドファイルじゃなくてポストカードファイルに入れてるかっていうと、ブロマイドファイルだと、まあ、例えばこれで、このスリーブに入れてるんですけど、スリーブのサイズが結構キッチキチで入らない商品が多いんですね。ブロマイド用のアルバムだと。まあ、例えばこれとか、セリアのブロマイド用のファイルなんですけど、ここにね、これ入れようとしてもこんな感じで、わかりますか、結構だいぶアウトなんですよ。ただ、ポストカード用だと、ね、よいしょ、結構まあまあまあ余裕はありますけど、こんな感じでわかりやすく入るんで、ポストカード用だとポストカードもあのスリーブに入れたまま入るんで、ブロマイド入れるにしろ、ポストカード入れるにしろ、ポストカード用のファイルの方が、あのスリーブにね、入れて収納する派の人はいいんじゃないかと思います。ギチギチのファイルの、ダイス君を、こっちに入れて、呼吸ができるように酸素が取り込めるように、していきたいと思います。まあ、ブロマイドも、まあ、呼吸をしてると思うんで、はい、ということでね。ダイス君が映ってる分全部出し終わったらまともな見た目になりました。多分こっちに入れてるラムダとケンタロウの分はもう、でもこれも剃ることないと思うんで、一旦これはこれで置いておいて、ダイス君の順番に入れていくということですね。とりあえずトラック2から行くか。
N さんにはちょっと見切れていただいて、どの順番で入れようかな。とりあえず小風呂、小風呂が、これが多分この3種類ですよね。じゃこれをちょっと、これを先に入れていきます。でも表紙が、表紙が表紙一番最初の、これ猫ちゃんも可愛いんだけどな、どうしようかな。とりあえず表紙だけ開けといて、だけちょっと開けといて、次のページから表紙は後で決めるってことで。当時サムネイル見たときずっと髪飾りだと思ってたんですけど、よく見たらサイコロで割れた。になるのを防ぐために同じ絵柄もあれして入れないと、今までダブらせてないよな。ちゃんとね、余裕を持たせた収納をするために今回書いてるんで、円盤特典、移住分の特典。マジでこの猫ちゃんかわいい、マジでこの猫ちゃんかわいい反射で映らん。ラップの、ラップのやつですね。ラップに向かって大声を出しているアリスが大好きな。これでトラック2は全部ですかね。で、トラック4が、トラック4の小風呂ですね。えい、
ほうぜい大好き、めっちゃ好き。ほうぜい、あぐら、足首、手首、指先、完璧なバランス、完璧なポーズですね、この人。この人。で、トラック4のランブロ、ラジカセ、あと、ダイス VS ロッポチンですね。系ですね。これがあのなんかリングアルバムの特典。これが円盤のやつかな。この辺は全部リングアルバムのやつですね。これリングアルバムじゃなくて、これも円盤の特典ですね。早期予約の特典で、こっちがメーカー特典の方ですね。で、あとが、そうやな、リングアルバムのソロショットで、ツーショットですね。なんかあの向こうから悲鳴があるところですね。逃げるぞ源太郎のところですね。で、あと、スリーショット。よいしょ。ここ好きなんだよな、みんなで。まあ、嘘だけどね、してるところのやつ。トラック4がこれで全部で、あと BOP ですね。BOP のコブをですね、その子の蹴ってるアリスカが大好き、めっちゃ好き。貴重な貴重なドクターマーチンの足裏ですね。スペシャルスタイリングの黒衣装の方ですね。なんかスペシャルスタイリングってなんか BOP のあのこの衣装の交換の時すごいややこしかったっていうか、検索かけようにもなんか人によってなんか SS って書いてる人とか、なんかスペシャルスタイリングってちゃんと書いてる人とか、黒衣装とか、あと BOP 衣装とか、表記寄りが激しくて、まあ、なんとか選手が詰まったんでよかったんですけど。よいしょ。あとランブロですかね。通常衣装のランブロも大好きですね。これもなんか2枚あるので、ちゃんと両面で、よいしょ。で、こっちが、黒衣装の方のランブロですね。こっちもちゃんとなんか2枚ありますね。いや、なんか無限回収をしてるわけじゃないんですけど、ダイスはね、いくつあっても嬉しいから。残りが、あれですね、3人集合のやつですね。通常衣装の方と、黒衣装の方、黒衣装の方がまさか2枚ありますね。で、なんか私無意識に2枚入れてるページありそうで、めっちゃお腹なったわ。無意識に2枚入れてるページありそうで怖いんだけど、入れてないよな。
ちゃんと閉まるアルバムを作りたい。ちゃんと閉まって反りのないアルバムを。で、BMP 終わったのでミックステープですね。ミックステープの小風呂ですね。ミックステープの小風呂めっちゃ好きなんですけど、わかるかな、なんだろう、なんかおしゃれですよね。語彙力、いや、なんかおしゃれですよね。なんかこのなんかチキっぽい感じとか、なんかこのあれ、あのビネットかかってる感じとかすごい好きなんですけど、あと何より顔面がいい。間違ってはないけど、あの小風呂2セット買っててですね、こっち保存用にあれしてたんですけど、ちょっとこれも一緒に入れとこうかなと思って一旦出しますね。リーブに入れるところから始まる。このスリーブもセリアのやつですね。アニメイトのやつもちょこちょこ混じってるんですけど、セリアの方が硬さがあって、まあ、その分ちょっと透明度は落ちるんですけど、まあ、あの一長一短というか、触る瞬間だけ指紋なくしたいよな。でも手袋しろっていう話ではあるんですけど、ごめん大好き。
で、次ランブロですね。これクリアですね。ここに来て初のクリアですかね。クリアブロマイドいいんだよな。渋浜も思いましたけど、渋浜っていうのはスカンドリアルビーのねシリーズでも思いましたけど、クリアなんでどうしようかな。でこうなるとまあどうしようかな。1枚ずつ入れちゃう。クリアの醍醐味。まあ別にこう入れてもいいと思うんですよ。なんか後ろこっち側のあれがいい感じに台紙っぽくなってくれるんで。確かになんかクリアブロマイド収納するなら、なんかあのトレカ台紙、トレカ台紙みたいなのね、なんか用意してもいいかなと思うんですけど。一旦1枚ずつ入れとくか。まだね、余裕があるんで、このファイルに。この横向きのダイス君好きなんですよね。めっちゃアオリティ高い。3人集合の方ですね。で、X テープ終わりでベゼンライブですね。ベゼンライブがベベゼンライブのソロブロマイドがこれですね。ここは入れてもいいか。裏白いし。辛くなってきた。前ライブ渋谷と横浜の時と後からの4ディビジョンでちょっとブロマイドの構成も変わってますよね。なんかせっかくなら揃え替えみたいなのを出してほしかったんですけど、これがランブローですね。ランブローですね。3枚ありますね。ダイス、エピソードボーナス、アリス様ダイス、芯の方が2枚ありますね。
で、南風呂の通称ですね。で、南風呂の通称、これなぜか3枚あります。これもう1枚引いてて、1枚フォロワーさんに譲渡したんですけど、めちゃめちゃ地引きしてた。ランブロの三人集合ですね。モノクロかっこいいんだよな。で、あとは舞台写真ですかね。舞台写真ですね。舞台写真の大好きですね。マジでフェセンライブの時のメイク最強だよな。マジで可愛い。あ、まあ大好きのいつでも可愛いんですけど。で、舞台写真がもう1セット買ってるので、これもスリーブ入れていきます。先に入れちゃったよ。先に入れちゃったよ。これをこうして、これをこうして、じゃあもう一枚ある。これもあるんだ。へへへ。難しい。難しいってか、私は何も考えてないだけなんですけど。これをこうして、入れずれ、
入る時もあるんだよな。であとが、全員映ってるやつですね。やばい、なんかこの辺もわかりますか、撮っちゃってるんですよ。こっちに長いこと入れてたから。これでレベゼンライブ終わりですね。あれ結構カツカツだよ。渋浜入るかなこれ。なんかだいぶ余裕あるかなって思って買ったんですけど、雲行きが怪しくなってきた。はい、渋浜の小室ですね。マジでこの目線そらし最強すぎますよね。かっこいいね、ダイス君がね。はい、ラングローですね。ちょっと待って、何枚かスリーブに入ってないやつがあるので、ちょっと入れるか先に。ラングローは先週のやつが2枚あります。ご喫煙のやつが1枚ですね。で、ダイスとリオさん対決してるやつ対決してるやつ渋谷 vs 横浜3番手対決1枚あるのと、通称、ラムダとダイスも2枚あります。
ますと源太郎も今やります。3人集合のやつですね。足りるか？なんか反りを感じます、これ。本末転倒なんですけど。でも残り舞台写真だけですね。入るっちゃ入るけど、ビデオピールまた足りなくなりますね、多分。これもちょっとスリーブ入れてないんで、スリーブ入れていきます。これ好き、これ。これは赤ちゃんです。これも好きですね。嵐の前の静けさのやつ。おかしいと思って上見上げれば一面グレーのやつですね。渋谷の舞台写真ですね。これかわいい。かわいい。これ。この源太郎かわいいよな。この源太郎めっちゃかわいいよな。大輔くんは赤ちゃんです。これですね。私は勝手に、この時の夢の源太郎、ちいかわと呼んでるんで。シーカワみたいなシワの寄り方してましたからね。あ、でこれね、これも好き。結局全部のシーンが好き。あ、いいからね、いいから増えてやと。これ全部ですかね。
それで多分全集、入りました。でここにさらに多分あの渋浜の円盤の早期特典ですね、早期特典のブロマイルが1枚追加されるのと、まあ、BOP でもな絶対アウトなんだよな。でも残り何ポケット、 1,2,3,4,5 ポケット、残り5ポケットです。こんなことになるとは思わなかった。60ポケットあれば120枚入るってことなんで、まあ、クリア系をね1枚ずつ入れてるにしろ、これちょっとそれ怪しいですよね。だいぶ前のやつに比べたら耐えてると思いますけど。はあ、また BOP の時にね入れ直してるかもしれない。ちょっとね背拍子だけあれしようかなと思って、あれ今入ってるやつをちょっと抜かせてもらって、よいしょ。で何を入れるかちょっと迷ったんですけど、ケロッピちゃん多分いい感じのサイズ感だと思うんで、どれにしようかな。金色のケロッピちゃんがいいな。金色、あ、これかわいい。これにしよう。即決。いいですね。ダイス味があります。なんか、興味ない時のダイスか。物事に興味を示してない時のダイスかの顔ですね。よいしょ。あ、ちょっとずれるずれる。ちゃんと入って。あ、待ってこれ。あ、そっか、これ下。下、塞がってないから、ここ落ちちゃうんだ。うまいこと、あ、下にが どうでしょうか。いいんじゃないですか。そんな簡単に、あ、抜けちゃうねこれ。開くと抜けちゃうね。どうしようかね。チルしとく。もう背拍子に来させたいな。だったら多分ここがガードになって落ちることはあんまないと思うんですけど。とりあえずこれで完成ってことで、はい、意外と足りませんでした。また考え直してるかもな、収納について。とりあえずまあ前のストーリーよりは全然耐えれると思うので、これはこれで置いとこうと思います。はい。ではまた、なんか、ラムダとか、ゲンタロウも、あれする、あれがあれば、あれしか言ってない。その時、お会いしましょう。最後まで見ていただいてありがとうございます。あ、おやすみでな。